時間はなぜ戻らないのか。宇宙を支配する一方向の謎。私たちが生きるこの世界で時間は常に一方通行です。過去から未来へと絶え間なく川の水のように流れています。私たちはこの流れを当然だと疑うこともなく受け入れています。しかし現代物理学の眼鏡でこの現象を眺めてみるととんでもない矛盾が見えてきます。実はミクロな物理法則の中に時間の矢印なんてどこにも書かれていないのです。ニュートンの運動方程式もアインシュタインの理論も基本的には逆再生 OK なんです。時間を逆に進めて計算しても数式の上では全く問題がなく物理現象として成立してしまいます。例えばビリヤードの球がカーンとぶつかって跳ね返る、その映像を逆再生で見ても違和感はありませんよね。どっちが未来かわからないのです。ではなぜ私たちの日常では時間は戻らないのでしょうか。割れたコップの破片が床からふわりと舞い上がり元の形に戻るはありません。複水盆に帰らず、これは宇宙の真理だったのです。この一方通行の原因、それがエントロピーです。簡単に言えば散らかり具合。エントロピー増大の法則とは、世界は必ず散らかる方へ進むという絶対的なルールのことです。整頓された部屋は放っておくと散らかります。でも散らかった部屋が勝手にきれいにはなりません。自然界もこれと同じです。秩序ある状態から無秩序へ一方的に崩れていくのです。コーヒーにミルクを入れると混ざってカフェオレになります。でも一度混ざったものが再び分離して戻ることはない。この戻らなさこそが私たちが感じる時間の正体。なぜ戻らないのか。それは確率の問題です。元に戻る確率はゼロではない。でもあまりにも低すぎる。宇宙の寿命より長く待たないと起きない奇跡だからです。つまり時間の流れとは宇宙がバラバラになっていくその変化のことなのです。私たちは崩壊のプロセスを見て時間が進んだと感じているだけ。ここでさらに不思議な話。現在とは何でしょう。今この瞬間確かな現実だと感じますよね。でも物理学の世界では今だけが特別ではありません。ブロック宇宙論といって過去も未来もすでにある、最初から全部あると考えます。映画のフィルムを想像して始まりから終わりまで全てのコマがそこにあります。全部同時に存在している。私たちが見ているのはそのフィルムのたった一コマだけ。ライトで照らされた一瞬を今と呼んでいるだけ。昨日のあなたも明日のあなたも別のコマにちゃんといます。消えたわけではないのです。時間が流れるという感覚、これは脳の錯覚かもしれません。パラパラ漫画のように脳が静止画をつなぎ合わせて動いているように見せている、とても高度な編集作業です。私たちは常に脳内で上映される映画を見ている観客なのかも。なぜ過去だけ覚えていて未来はわからないのか。これもエントロピーの話です。記憶を作るというのは脳の中に痕跡を残すこと、足跡をつけるようなものです。過去は通り過ぎた道だから足跡が残っている。だから思い出せるのです。未来はまだ通っていない道、足跡はありません。だから思い出せない。当たり前のようですが、これが時間の向きを決めます。私たちの体は物質です。エントロピーの法則に従いいつか必ず古びていきます。これは宇宙の絶対ルール、誰も逆らえません。でも人間の記憶だけはちょっと特別です。物理法則を飛び越えて過去にワープできるタイムマシンのようなもの。懐かしい歌を聴いた時、幼い頃の夕焼けを見た時、一瞬でその時に戻れますよね。頭の中にあるデータが鮮やかに再生されるからです。これこそが人間だけの魔法。体は未来へ進むけれど心は過去へも行ける精神のタイムトラベルです。私たちの意識の中でだけこぼれた水も元に戻る、失われた時間を取り戻せる、宇宙の法則を裏切るすごい力を持っています。この話を聞いてどう感じましたか。時間は錯覚だなんて虚しいと思いましたか。でも逆かもしれません。多くの物理学者は言います。今だけが大事なんじゃない、全てが大事なんだと。過去の輝きも未来の希望も全部ずっとそこにあるんです。私たちは時間の波に乗るサーファーのようなもの。波の下には深い海がある。全体を見ることはできなくても波を感じることはできます。エントロピーが増える、つまり変化するからこそ私たちは生きていられる。新しい命が生まれ物語が生まれるのです。もし時間が戻せたら失敗もやり直せるけど感動も薄れるかもしれない。一度きりだからこそこの瞬間が輝くのです。時間はなぜ戻らないのか、その完全な答えはまだ誰も知りません。
でも私たちが今日を大切にする理由は十分です。あなたの記憶に残る美しい思い出たち、それらは宇宙の歴史に刻まれた消えない傷跡、永遠の宝物なのです。たとえ宇宙が終わっても、あなたが誰かを愛したこと、一生懸命生きたこと、その事実は消えません。フィルムに焼き付いています。物理学が描く時間、それは冷たい数式ではなく、豊かな物語の積み重ね。私たちはその物語の主人公なのです。科学が解き明かす真実と私たちの心が感じる実感、その2つが交わる場所に人間の輝きがあります。時間を超える唯一の力、それは今を感じ意味を見つける知性です。宇宙は広くて冷たいけれど、私たちの心の中には暖かい火が灯っています。さあ、時計を見てください。秒針が進むその一瞬、二度と戻らないこの時間を味わってください。物理学からのメッセージです。私たちは時間という長い旅をする旅人。どこへ行くとしても歩いてきた道は宝物。あなたの記憶が証明書です。未来はまだ白いキャンバス、過去は黄金の絵画。時間はただの数字じゃない。私たちが織りなす織物、人生というタペストリー。丁寧に追っていきましょう。1分1秒の積み重ねがいつか永遠になります。物理法則を超えるのはいつだってあなたの心です。時間が戻らないのは宇宙が生きている証拠。動き変わり続ける、その躍動感こそが世界の美しさなのです。もし時間が戻せたら便利かもしれないけれど、人生は味気なくなるかも。一回勝負だからこそ真剣になれるのです。私たちは不完全だけど、時の流れに身を任せて最高の一歩を踏み出せる。今日というこの時を全力で楽しんでください。物理学が教える時間、それは知識であると同時に生きるヒントでもあります。過去に縛られず今を愛するための光。私たちの旅は続きます。宇宙の変化とともに新しい景色を見に時間は止まらない。だから世界は眩しい。最後に聞かせてください。あなたにとって時間とはどんな意味がありますか？それを考えること自体が人生の面白さです。不思議を感じながら自分の足で歩くこと、知ることは自由になること。時間はあなたを導きます。この動画があなたの心に小さな光を灯せたならとても嬉しいです。あなたの時間はあなたのもの。大切にしてください。科学の目で世界を見れば何気ない日常も奇跡の連続だとわかります。時間の矢の先にはいつも新しい発見がある。ご視聴ありがとうございました。また次の旅でお会いしましょう。さようなら。